夜勤してるんですけど、夜勤明けで寝過ごしてもって終点まで行ってもうて、なんかせっかくやしお腹空いたし、ちょっとなんかいいご飯ないかな思ってご飯食べに行って、で桜の季節なんで桜咲いてないかなと思って見に来たんですけど、ちょこちょこ咲いてるところは咲いてるみたいなんで、ちょっと見に行ってみたいと思います。お天気もよくて気持ちいいですね。懐かしいこの池。綺麗。これ秋とか確かめっちゃ紅葉綺麗やったと思うんですよね。すごい。誰もおらん。週末とか来週とかね、ほんまの月末3月末ぐらいやったらもう人多いかもしれないですね。すごい。よいしょ。よっ。おお、ヒールはつらい。よいしょ。わあ、すごい。わあ、綺麗。いいですね。和歌山城久しぶりに来たらめっちゃいい感じ。お腹満腹やからめっちゃお腹痛いし。よいしょ。
よいしょ。